鶏ごぼうご飯、内容量 170g、 105円。ごぼうと鶏肉とさやえんどうがしっかりしている。人参は小さいので嫌いでもあまり気にならない大きさ。野菜も美味しく、肉もそれなり。米の量は少ないものの、おにぎり2個分くらいはある。電子レンジで温める前に袋の角の端に切れ端があるのでカットする。500ワットの電子レンジで加熱が3分。加熱した後は超熱いので注意。かなり熱く開けにくいので注意して開ける。米のうるち米もあまり特色はなく普通に食べれる。個人的に大好きだ。おかずがなくてもこれだけで良い。電子レンジで温めないといけないのが手間ではありますが、価格に対するパフォーマンスは高い。カップラーメンやおにぎりを買うならこの105円の鶏ごぼうご飯の方が美味しくてお得だ。